東京町探検です。今回は港区の愛宕山です。23区内にある天然の山としては最も高いものです。周囲から目を引く存在で、歴史や講談などの舞台になってきました。どうぞご覧ください。スタートは港区にある愛宕神社です。正面に見えるのが男坂。この急勾配、高低差、まっすぐに伸びた姿、そして石段であること、これらが相まって実に堂々とした階段です。出世の石段とも呼ばれています。都内には数多くの坂や階段がありますが、風格とか威厳といった点では、私の中ではここが一番です。隣には女坂があります。こちらには別の良さがありますので、後で登り比べてみましょう。では登っていきましょう。近くから見るとますます急勾配です。中央の鎖や左右の手すりは後からつけられたものでしょうが、これがなければ高所恐怖症気味の私など登れないかもしれません。そんな石段を馬で登った人がいました。江戸時代三代将軍家光がここを通りかかり、満開の梅を見て、誰か馬であの梅を取ってまいれと命じました。ですがこの急勾配では到底無理なことと誰もが尻込みしました。その時、間垣平九郎という侍が馬を操り登り始め、見事梅の枝を倒り家光に献上しました。家光から日本一の馬術の名人と称えられ、一日にして有名になりました。これは講談の一節で創作部分も多いでしょうが、このことから出世の石段と呼ばれています。私はというと、鎖に頼りようやく登りきりました。眺望は後で楽しむことにして、一度下り女坂に向かいます。ここを馬で下るというのは上り以上に想像しにくいのですが、明治、大正、昭和時代にそれぞれ一人ずつ成功しているそうです。ゆっくり慎重に下って、次は女坂です。登り始めは結構幅が広いです。上に向かって幅が狭くなっており、緩やかなカーブが美しい坂です。足を乗せる面を踏み面と言いますが、水平ではなく下に傾いています。後半は女坂とはいえなかなかの勾配になります。着いたのは頂上より一段低いところです。ここの一番外れにはお地蔵様がいらっしゃいます。その隣に立つのは桜田烈士愛宕山遺跡碑です。桜田門外の変で井伊直弼を暗殺した御堂浪士らは、ここ愛宕山に集結し、桜田門外へ向かいました。この階段を登ったところが山頂です。先ほど男坂を登りきったところと同じ高さにあります。愛宕山は山と名付けられていますが、地形的には台地の一部です。立体地図をご覧ください。
ここが愛宕山です。低地に囲まれた独立した高まりですので山と呼ばれたのでしょう。しかし山頂は平らで細長く、山にしては不自然です。こうして見ると山頂と周囲の大地とは標高が同じです。かつては一つながりの武蔵野大地で、その末端部が切り離されたものです。東から北にかけては市街地のある下町低地が広がり、ビルが立ち並ぶ以前は山頂からの眺めは絶景だったはずです。慶応4年、新政府軍による江戸城総攻撃の直前に、勝海舟は西郷隆盛をこの山に誘いました。そして眼下に広がる江戸の町とそこに住む市民を戦火にさらす虚しさを語り、江戸城無血開城を実現したといいます。石段の隣には西郷と勝の川はめ、そして間垣平九郎と馬です。男坂の正面に拝殿があります。これは将軍梅です。間垣平九郎が枝を倒り家光に献上した梅だと言われているそうです。愛宕神社には男坂、女坂の他に裏参道もあります。裏参道の登り口は男坂から見て山の裏側、山を貫くトンネルを抜けた先にあります。いかにも裏口といった様子で風情は感じられません。結構利用者は多く、人波が切れるのを待って撮影しました。かなり急な崖です。安全のためには風情はなくとも鉄とコンクリートの階段になるのだと思います。裏参道を上り左に向かうと愛宕神社、そして正面は NHK 放送博物館です。ここには1925年大正14年にラジオ放送を開始した愛宕山放送局がありました。東京の市街地に電波が届きやすい場所としてここが選ばれたのではないでしょうか。この日は休館日でしたが、以前訪れた時にはひょっこりひょうたん島やブーフーウーの人形が懐かしく、また最新の映像技術に興味を惹かれました。ここから素敵な遊歩道が続いています。愛宕山中腹の崖に沿った道です。工事期間限定で見通しが良くなっています。
この辺りの下を左右にトンネルが貫いています。そしてこれはエレベーターです。地上からこの遊歩道、そして放送博物館をつないでいます。愛宕神社へ行くにも便利です。階段のけこみ板に照明がついています。この道は夜間も開放されているのでしょうか。このどんぐりは白樫でしょうか。完全に熟す前のものがたくさん落ちています。遊歩道は聖勝寺の境内につながっています。この石碑にはインドネシアの独立に力を注いだ2人の日本人に対するスカルノ大統領からの感謝の言葉が刻まれています。彫刻家藪内聡さんの作品です。境内では彼の作品を数多く見ることができます。今回の動画はここで区切ります。最後までご覧いただきありがとうございました。次回はここ聖勝寺から麻布台へ向かいます。次の動画もぜひご覧ください。